東京オリンピック・パラリンピックで全国2000カ所にグッズ販売やパブリックビューイングなどを備えた応援村が作られることが決まり、今日三重県鳥羽市で第1回の実行委員会が開かれました。心の拠り所としてこのお寺を活用いただけますように、こちらから頑張っていこうと思っていますので、これが寺かみたいな感じがやつやらないですので、頑張りましょう。具体的な設置場所は来年3月に決まる予定ですが、参加者からは病院や福祉施設にも応援村を設置して、いろんな方が楽しめる場所にしたいといった意見も出ました。